バモニッポー、ニッポー、ニッポー、バモニッポー、おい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 、そうですね、ザイル名はグラッツ、どうもサッカー日本代表の本田圭佑です。はい、というわけでおそらくね、初っ端のバモと自己紹介で半数以上の方がね視聴をやめたと思うんですけど、今も見てくださってるあなたは少数生、正真正銘のやちゃおリスナーでございます。これからも何卒よろしくお願いします。今日の動画はね、何分で終えていこうと思ってるんで、サクサクいこうと思います。リア対評価称号チャレンジ、そして西武代表決定戦6位の僕がね、一番強いと思ってる西武リリーフが本田圭佑さんなんですよ。配球術も伝授していくんで、ぜひぜひ最後までご覧ください。さあ行くぞ。そしたら早速リア対評価の方やっていきましょう。まずはステータスから75の B 9位型、こちらね、称号で星4のミスコン、もしくは星2の圧倒的な請求を決めることができれば9位請求同値型が狙えるステータスになっています。続いて、これね、先発育成 C あるのも結構西武投手陣からするとありがたいんじゃないかなって思います。球種の方はスラカットの同方向に球種、あとはね、サークルチェンジ、斜めフォークで同方向に球種が成立するっていう感じになっています。続いて、特殊能力なんですよね。もう強すぎな。ほんでリア対3種の神器揃ってるから、下から球持ち、切れ替え、そして超特殊能力タイピンチ搭載です。ありがとうございます。これ球種戻ると、まあ基本的に本田圭佑さんって決め球が、変化量 B のサークルチェンジになるんですけれども、超タイピンチ発動時変化量白S まで行くんで、モイネロ超えます。いやもう強すぎね、本当にね、ガチでこの力、これが、バグかかってこれ以上ないから、セーブのね、純正の方々後悔すると思います。絶対に獲得してください。まだまだ。そしたらね、早速称号チャレンジの方をやっていこうと思います。今回ね、 A ランクが2人いるということで、2回の挑戦のうちにミスコンを決めていこうと思います。そしたら僕の方ね、極秘書難民というところもあるんで、極秘書は使いませんが、まあね、本田圭佑さんならね、決めることができるでしょう。いきます。さあ、まずは何の小学がつくんでしょうか。頼む、ミスコン、ミスコン頼む。あるよ、あるよ、欲しいよ。疲労玉ボールなんか強そうだけど、どうなん。めっちゃ上がったじゃん、めちゃめちゃ上がったよ。9位3アップ、請求1アップ、強い。全然ありですね。まあでもどうせがね、同値狙いたいんで、2回目もいっちゃいましょうか。さあ、2回目の挑戦。まあ、同値ではないけれども、まあ、1回目からね、星4獲得することできたんで、この流れで同値を決めちゃいたいと思います。さあ、サクッといっちゃいましょう。何が来るんでしょうか。星2の圧倒的な請求でもいいよ。さあ、来るか。全力投球、それは圭佑本田だわ。せっかくね、上がった請求が下がってしまうだけなんで、今回は、火の玉ボールの圭佑本田を採用させていただこうと思います。ぜひ皆さん、応援してください。よろしくお願いします。そしたら、なぜ僕が西武最強投手を本田圭佑さんというのか、早速配球術をね、伝授していこうと思います。まずはね、練習試合で変化量確認しながら、ある程度教えて本番のランク戦に行こうと思ってるんで、ちょっとね、ここ辛抱していただけると嬉しいです。まずは超大ピンチ発動時、相手は左バッターです。基本的にね、他のピッチャーでもやると思うんですけど、視点を合わせたところにこうやってね、振ってくる。スライダー、カットボールの出し入れも非常に強いかなって思います。で、まずね、ここポイント1つ目、カーブの変化量が超大ピンチ発動時 A まで行くんですよ。なので、意外と甘いコースから、ボールゾーンに逃げ切れるので、カーブも非常に有効かなって思います。続いて、やはり本田圭佑さんといえばサークルチェンジになると思うんですけど、この高さね、ストライクゾーンからボールに逃げれる、この高さもめちゃめちゃ強いです。で、僕が推したいのはサークルチェンジ、高さによって3段階に変化量が変わるんですよ。なので、この小さい方とか真ん中、ボール球でいいんですよ。このボール球結構見逃せないんで、あのひりついた大会とかランク戦とかね、ぜひぜひ使ってみてください。で、同方向でね、裏側にあるフォークは高さによって落差が変わらないんですよ。これで相手の頭こんがらがってくるんで、最後ここチェックメイトいただきます。めちゃくちゃ強いです。ぜひ左バッターの時に使ってみてください。そしたら次は右バッター、先ほどと同様にスライダー、カットボールとかで、今度はね、ボールゾーンからストライクに入れていく感じでカウントを取りに行ってください。次に、同様にサークルチェンジ、いいですね。この高さも強いですよっていうことと、
相手がもし降格を発動していなかった場合は、このね、自分でも落ちるか落ちないか分かんないぐらいの真ん中にフォール、まあこれもう落ちても落ちなくてもどっちでも強いです。で、降格発動した場合じゃあどうすればいいのっていうところですよね。本田圭佑さん、右バッターに対しても強いんですよ。もともと対右打者もついてたね、選手でもありますから。降格が相手発動していた場合、内側で逃げ切ってください。フォークね、ここ落差変わらないんで、フォークをこういうところに投げてみたりとか、サークルチェンジもね、ストライクゾーンから逃げ切れるんですよ。変化量が大きいですから、ここ支点合わせたところに投げていれば、今みたいな感じでね、リアタイでも結構振ってくれる方が多いんで、ぜひぜひこの配球術リアタイで使ってみちゃってください。覚悟を決めましょう。斉藤飛鳥はアーティスト、やば、ちょっと押しかぶってるって。完全にちょっと、もしね、ご本人さん、この動画を見てくださっていたら、ぜひぜひ、推しメンかぶってるんでね、仲良くしていただけると嬉しいです。ダイレクトメッセージ、待ってます。てなわけで、本田圭佑さん、初使用、させていただこうと思います。まあね、西武純正で、そりゃ行くべきでしょうっていうところもあるんで、今回は西武純正で行こうと思います。まずは松坂さんね、ピンチの場面が来たらね、せっかく招待ピンチ搭載されてますから、本田圭佑さんを、呼びに行こうかなっていう感じになります。対戦よろしくお願いします。まあね、言わせていただくと、正直、同じね、飛鳥推しとして、負けるわけにはいかないんですよ。こういうね、推し面が被った場合。もちろん、仲良くしたいなっていうところもあるんですけれども、やはり、誰が TO、トップオータかっていうところも決めなきゃいけないと思うんで、負けることはできない戦いです。さあ、まだ、初回、ピンチが出てるわけではないから、このまま、松坂さんで行って、まあちょっとこのままね、簡単に終わらせてはくれないよと。さあ、心の中のリトルホンダに来ます。系統か系統か、あ、私、いけますね。うん、準備、できてますね。そうですね。行きましょうか。ケイスケ、ホンダの登板です。さあ、大ピンチはつかない。まあつかなくても正直いいです。うん。全然強いですから。僕個人として、まあ先ほどね、配球術のところでは、この出し入れ、言いましたけれども、スライダーカットボールね、これ変化量小さいのも結構強いなと思ってるんよね。そう、これ入ってこないから、意外と、んあ、くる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 、あ、来ないみたいな感じなんよ。バッター目線だとね、僕もやはりセーブ同士で戦ってますから、ね、今のもストライクだと思って相手振りに来てて、あ、来ないんだっていう感じになりますから、ぜひぜひタイピン出なかろうがね、強気に投げ切っちゃってください。さあ、僕のね、打順見てほしいんですけど、まずは、おかわり一世、初代いきます。よろしくお願いします。ナルトで言うあれだからな。白間か？もう、いっちゃん強いから、おかわりくんが結局。まずは、うわ、もうつけるなかった。おかわり一世、二世、三世で今日並べてきたんですよ。別件がオーダーに入ってきたんで。やっちゃった。柱間撃破、正代撃破。いや、何のために仇を取るのか。いや、もちろんね、今年のペナントからホタミョン、ソフトバンクってのは聞いてます。ただ、プロ野球スピリッツエースではね、僕、西武ライオンズとして酷使していこうと思ってるんで、あ、ジャイルフォークか忘れてたわ。そう、やばい、2者連続三振はまずい。そりゃ、さすがにおごり高ぶってる。え？え、何？落差変わんの？ジャイルフォークって。うわぁ、変、やばいな、守備範囲グロ。さあ、僕、選択契約書、ベッケン取ったんすよ。いや、ベッケンね、いや、マジで欲しいな、思って、鬼企画で3者連続やりたかったんすよ、おかわり、1戦、2戦、3戦で。取ってみて、西武純正オーダー確認したら、なんとね、オーダーに入らないってことが分かってしまって、現状ね。だから、ちょっと、こういう動画とかで、結果を残せるか残せない。うん、もう、団子3兄弟やんけ。団子3兄弟。そしたら、本田圭佑さんが抑えないと、この試合、勝ち筋がないぞと。僕、今のところね、連勝続いてますから、今これ、8連勝目と9連勝目だべ。そう簡単に負けるわけにはいかないんですよ。なので、先ほど教えた左バッターに対しては、カットボール、スライダーでカウントを取りに行ってください。さあ、相手は振ってこない、フォークいくよ。さあ、ちょっと高めのフォーク、ベスキーが出てないのちょっとまずいな。さあ、ちょっともっもったいないですね。もう一回行きましょうか。次はちょっともうね、スリーボールいっちゃってるんで、甘めでいいです。さあ、これなんですよね。7個も強いよ、なんだかんだね。カズマ、怖いなぁ。まあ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 、もともとね、対右打者ついてるぐらい右バッター得意ですから、頼む。
じゃああれですね、先ほど伝授した右バッター広角発動してるんで内側に逃げるフォークとか行ってみましょうか。どうですか、振らないよ年頃。サークルチェンジも逃げてみましょう。逃げるよ、これ入ったらまずい普通に。いやーナイスボーナイスボー、完璧です。タイプ1でついてないんだったらカットボール、カーブもあのストライクゾーン入ってこれない、これも強いんじゃないかな。さあちょっとやはり斉藤飛鳥はアーティストという名人ですからね、それなりにやはりプロスピをやり込んでそうだから強いですね。さあゲッチランが取れないんだったらもう誰も取れん。さあそしたらサークルチェンジ、これ落ちるか落ちないか僕にも分かりません。こういうとこ結構強いです。さあナイスボール。続いて、下のコースですね、これ逃げ切ってほしいよ、頼む。やないぼないぼないぼ、全然いいです。そこのコースも結構強いです。フォークいっとく。さっきね上から叩いてセカンドゴロもありましたから。どうよ、いやー疲労入る前にちょっと勝負終わらしたいな、頼む。ベッド率低ない連勝止まんないでよかったから。ファーストのあの叩きつけるゲッツーもいいですよね、相手を煽ってるぐらいの感じなんで。俺の勝ち、まさしくケイスケホンダですよね、やってることが。さあ行きましょうか、ブッチ決めよう。ブッチもなんだかんだ多分動画で出てくるの初めてなんじゃないかな。さあ決めることができるか、幸先よく行くで。え、入らん、よし、マジ惜しい、マジ惜しい、俺決まったと思ったわ。次、いやそれなんかずるな、なんかさ藤井の私立もそうだけどさ強くないと。わーお文句ばっか言ってるうちにブチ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 本田圭佑さんの初陣をね勝ち口で飾っていく、うん、俺の勝ち気を気にしたいですね。さあ、お立ち台にも立ってるということで、ここまでの、ね、動画がね少し面白いと思っていただけたらぜひぜひ皆さんね本田圭佑さん愛用してください。高評価チャンネル登録で応援していただけると嬉しいです。また次回の動画でお会いいたしましょう。お疲れ様でした、バイバイ。